高崎靴工芸のホップでございます。ホップの動画をご覧の皆さん、こんにちは。今日ご紹介するお仕事はこちらでございます。小刀っていうか担当っていうんですかね。に、革鞘カバーをつけました。こんな感じですね。はい。ストッパーがないので、こうやって革で、このところをつけてございます。はい。戦車の方とかが、あと飛行機の方が、その中に持ってったという感じなんでしょうけど、こんな感じで作っております。こういったものも作っておりますので、ぜひ、当店によろしくお願いします。ということで、刀の革鞘カバーを作ったオップでした。またね、アフィダゼン、バイビー。